はい、どうも佐々木です。今回はですね、すごいシンプルでかつ土台の話ということで、認知症状を改善させようと思ったら、やっぱりですね、その認知症はそもそもどういう病気なのかっていう、その大枠をね捉えてもらうっていうのはすごい重要だと思うんですね。なのでこの動画のタイトルは、認知症は〇〇の病気ということで、やってるわけなんですけど、結論さっき答えを言いますとですね、認知症は心身の病気です。心身、はい、心に身とか言ってね、はい、心と体っていうことですよね。はい、その心身の病気であると。世間一般ではですね、こうネットとかで調べてても出てくると思います。認知症は脳の病気だと。はい、脳が異常を起こして、その結果症状が起こる。だから認知症っていうのは脳の病気なんだというふうにね、こう言われることもすごく多いし有名ですよね。あなたも多分イメージできると思うんですけれども、僕らもですね、当然、その脳はね、すごい関係ある重要なポイントだというふうには思っています。脳の異常が結果症状を、引き起こすと、そういうのもあるんですけれども、でもそれだけが全てではないというふうに思ってるんですね。はい、脳だけっていうふうにこう切り取るような形でこう注目してしまうと、何が起こるかというとですね、その脳以外の原因っていうのが見えなくなってしまうわけなんですね。はい、このだから認知症はね、よくね、原因がわからないんだっていうふうによく言われますけれども、それはなぜかというと、脳だけを切り取るように、見てしまうから、チェックしてしまうから、その原因っていうのがね、背景が分かりにくくなってしまうと。なぜその症状が起こっているのかっていうのが分かりにくくなってしまうということなんですね。だから、さっきも言った結論で、心身、はい、全身ですね、心と体のつながりから、もう体のね、つながりを全体的に見ていくことがすごく重要だというふうに思っているわけです。はい、例え話とかで言うならね、あなたもね、このフレーズ聞いたことあると思うんですけど、例えば腸は第二の脳、腸は第二の脳ってね、聞いたことありますよね。はい、だから腸と脳はそれだけ関係性が深いんだっていう話ですよね。あれは実際本当で、はい、実際腸の中とか腸の周りにおりますホルモンみたいなやつが、ホルモンが、腸に対してですね、こう連携連絡をこう取る役目をしてくれてるわけですよ。だから腸が例えば異常を起こした、腸が変なことになってるぞっていうふうになったら、そのストレスとかダメージが脳に直接なダイレクトにダンっていくと、そういうね、仕組みがあるんですね、ざっくり言うと。この話で言うならですね、じゃあ腸が変なことになった、はい、その結果脳がやられました、で症状が起こってますっていうパターンもあるわけですよね。はい、だから便秘をね、1個取ったとしてもですね、認知症につながることも全然あるわけですね。はい、こういったこともあるし、例え出したらキリがないんですけれども、それこそ何でしょうね、ふくらはぎは第二の心臓とか、なんかそんな言葉もありますよね。これも結局ね、それだけこう足にはポンプ作用があって全身の血流に関わるんだっていう話じゃないですか。これも実際そうで、じゃあそのポンプ作用のね、こう機能が例えば低下したとしたら、全身の血流が悪くなるわけでしょ。ってことは、一番てっぺんにある脳みそにですね、血が一番行きにくくなるわけじゃないですか。そうすると酸素も栄養素もやっぱ不足してしまった脳みそは働きが悪くなるわけですよね。その結果症状が起こるということも大いにあるわけですよ。だからこう脳だけを切り取ってしまうと、ここがなんか脳が例えば萎縮してるとかね、機能低下を起こしてるとか、例えばそういうのは仮に分かったとしても、なんでっていうところがすごくね、見えにくくなったりしてしまうわけなんですね。それは何度も言うようですけど、この部分だけを切り取るように注目してしまうから、他が見えにくくなってしまうということなんです。だから僕らはですね、うちの教会では、認知症っていうのは、そういった心身の病気であるから、こう全体的なこうバランスを考えていくことがすごく重要と。はい、もうキーワードみたいな感じになってますけど、脳、内臓、筋、心ね、この4つの要素を土台にしてですね、こう考えていくと。はい、どれか1個欠けても良くないんだぞと。はい、どれが1個欠けても良くないから、バランスを考えていくんだと。全体的に見て、それぞれのところから、原因を探していって、見つかった原因に対してアプローチをすれば、症状っていうのは改善してくるんだよっていう話をさせてもらってるわけなんですね。はい、ここはね、やっぱりこう押さえておくことってすごく重要だと思いますし、あなたもね、こうやって動画を見てくれてるっていうことは、認知症に対してのすごく興味関心があるか、もしくはですね、すごい悩んでいるということですので、せっかくなんでですね、今の状態から抜け出すためにもですね、改善の方に目を向けて、はい、今回伝えたその部分っていうのをちょっとね、視野を広げる形でね、目の前の方にね、注目してみてもらえるとすごく嬉しいなと、思っていますということですね。はい、何かの参考になればだと思います。ただね、今回の内容っていうのは初歩的なね、というか、土台的なね、シンプルな話になったかなとは思うんですけれども、実際ね、日々現場でですね、もうすでに認知症状改善のために、取り組んでくれてる人でもですね、この土台を例えばおろそかにしてしまうと、途端にね、やっぱりこう行き詰まってしまったりすることもあるわけですよ。実際僕も、偉そうに言ってますけれども、結構ね、このことをね、例えばスポンと抜けてしまってたら、あれ、なんか急に改善がなんか難しくなったな、何やろとかっていうふうにこう思ったりすることもあるわけですね。やっぱりそういう時は、なんかそういう時の僕っていうのは大概、なんかその人のピンポイントなところにちょっと注目しすぎてしまって、はい、要は視野が狭くなった結果、あ、ここ見逃してたっていうのが結構あったりするので、もしね、現場でこう日々もうね、認知症状改善のために取り組んでるっていうあなたもですね、改めて意識してもらった方がいいポイントではないのかなというふうに思います。
ご注意をということですね。はい、今日の内容はこんなもんで以上にしようと思います。見ていただいてありがとうございました。この動画がですね、もしよければいいねボタンをぜひ押してください。チャンネル登録は、ね、もう必須でお願いしたいなと思っています。また動画の方更新しますんでね、それまでさよなら。